こんにちは、ルチカル店長です。本日はヘルノから新作のアウターをご紹介したいと思います。はい、もうおなじみですかね。ヘルノリゾートからダウンとジャージーのハイブリッド型ブルゾンです。ここ近年ね、気軽に着られるということで非常に人気です。表側、ナイロンのストレッチ生地にダウンが入っています。袖とか背中、フードとかはちょっとね、ポコポコした生地、ピケジャージーです。奥行きある木グレーに仕上がってますね。とにかく着心地はスウェットを着てるような感じ。人間は背中とか袖が伸びるっていうのが一番楽です。どんなスタイルにもニットを着ているようなぐらい楽、そこが大きなポイントです。今ね、中ミドルゲージのニットを着ていますが、ニット着てこれぐらいのものを着てれば、まあ年内ぐらいはいけちゃうんじゃないかなっていうぐらいです。で、脇ポケットボタン付きです。大切なものはね、落とさないようにボタン付きです。開けてみます。はい、こんな感じ。内ポケットは片側にファスナーのポケットがついてますね。このままファスナー開けた状態で着ていても非常にバランスがいい。一番上まで締めてもフードのボリューム感がね、非常に綺麗に出ます。今僕が着ているグレーとブラックの2色展開です。ヘルノリゾートからジャージとダウンのコンビネーション、ハイブリッド型ブルゾンです。ぜひお試しください。